はい、マッスル TV と、へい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 へつつつつつつ、もうどうもありがとうございます。一人エコーかけちゃってるんだけど、オープニングから、はい、編集楽だから助かります。あー素晴らしい。はい、ということでね、今回もですね、あのダンテ君の別荘からお届けしております。で、はい、まあ、ダンテ君は別荘があるからあそこでお休みしたりとかお風呂入ったりとか、うん、まあできますけど、僕はねダンテ君から与えられてるのはこの基地だけですんで。なるほど。今回はですね、僕ちょっと夢でもあったんですけど、ドラム缶風呂を作ってみたいと思います。イエーイ。どう、ドラム缶風呂。もういいと思いますよ、全然悪くない。入ったことある？ないよ、まだないよね。やりたいよ、はい、俺もやってみたくて、はい、で、はい、こちらネットでですね、ドラム缶風呂セットっていうのね、買いました。これはもうお風呂専用のやつ。お風呂専用ってよりもお風呂に適したようにいろいろ入っているもの。へえ。で、ちょっとね、開けていきましょう。おらおらら、おらおらおら、ハウマッチーズです。これね、1万いくらでしたよね。そうですね、1万3、4000だったかな。ね、で、なんて、なんて、見て見て、これほら、これで蓋ができる。あ、じゃあ、マスオくんが入ったらこれで閉じ込めようぜ。おーい、で、あそこに埋めようぜ。俺、やるよ。おーい、アレン様で乗るんかい。で、ちなみにですね、この撮影をしている時にね、裏ではですね、ダンテくんのピザ窯作りっていうのをやってます。あっちにいるのはね、ジェイソくん。元気？元気ピザの調子どう？はい、ということで、まあ、焼けるまでね、しばしかかるっていうね、まあそういうピザ作りをしているんですけど、そちらはね、ダンテくんの動画でぜひ見ていただけたらなと思います。この蓋が取れるんだけど、これはどうやって取るのかな。あれあるよ。おお、持ってるね。じゃあちょっとまず俺がハサミできるね、この間に。おーい、バイオハザードかい。スノコも買ってる。スノコもなんとこの中に入ってます。すげえじゃん、そのためのもんじゃん。そうだよ、風呂釜セットだもん。マジか。じゃあダンテ君にちょっと開けてもらおうかな。男の力をちょっと見せてもらおう。おっ、いった。おお、中すごいんだけど。ちゃんとスノコ入ってる。早く帰りてえぜ。てかさ、ドラム缶って結構分厚いんだね。おお、いい匂い。スノコの匂いがすごい。スノコのね、なんかね、温泉の匂いがする、うん、すげえいい匂い。で、皆さんね、ドラム缶熱したらこういう部分も熱くなっちゃうじゃんって思うでしょ。でもね、熱くなるのは一番下だけなんで、こういうスノコを敷けばちゃんと風呂として機能するようなんですよ。じゃあこれを、あのポイントがあるんですよ。これ入れて、水入れんじゃなくて、水入れて燃やしてからこれをこうやって入る。ドラえもんで学びました。だからこれついてんだ。そうそうそう、ダンテ君物知りで。ドラム缶に水を入れて燃やしていくんですけど、まずはですね、この荒れ果てた大地、そして火を扱うということで、まあ、草とかに燃え広がらないように安全面を全て考慮して、ダンテ君がね、ユンボでこの辺りを整地かつ穴掘りをしてくれるので、その姿を皆さんにね、お見せしていきたいと思います。お願いします、ダンテ君。はい、持ってたいと思います。じゃ、ダンテ君の力で一発であそこが掘れましたよ。おー、ショベルカーらしい使い方ですね、うん、これね。そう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 、こういう使い方だよね、ショベルカーってっていう。まあ、大体 OK かな。いい、 OK、 ありがとう。じゃあ少し手で整地していきましょう。すげえいい感じ、安全に作れそう。寒いっすね。半袖寒くないの？寒いっすね。お風呂入るために今寒くしてるの。感動をね、はい、倍にするために、ね、あそこも脱いだ方がいいと思う。だってやっぱサバイバルはね、こう葉っぱ一枚でやる。いやいやいや、で、ここにですね、まあどのぐらいの大きさになるかっていうのを置いていきたいから。あ、待った、その前にレンガを置いていこう。置いて、よいしょ。おー、いいね。こういう風に土台を作っていきたいなと思っているでござる。物は試し、こっちでやる。一回置いてみる。変わってみようか。せーの、はい。あ、すごい、ダンテが持ってると軽そう。埋め直す、一回。あ、あ、倒れちゃった。ちょっと待ってね、どうするべきか。こっちでやった方がいいと思う。ああ、あんなふうに。
試した。ものは試した。よし。いや。怪しい兄弟が別荘にいれば。戻して固めて置いた状態で掘っていくと。でもユンボで取った方が硬くなる。これさ、面白い動画じゃない？普通に。だってこんなさ、当たり前のように失敗してさ、じゃあユンボを動かすかって言ってんだ。すごくない？しかも穴掘ってるしさ、なんかさらっと当たり前だけど大胆なことしまくってるよねこの動画。今ダンテはさっきの穴を固めてくれてます。でユンボが通ればそのユンボの重さで土が硬くなるんですけど、今ちょっと柔らかすぎるからその前に、まあ、下準備みたいな感じでやってますね。ダンテめっちゃいい感じで、ちょっと踏み固めて、俺の作戦としてはこれをさ、こういう風に置いてさ、その真ん中を置いた後に掘っていけばいいんだよ。せやな。じゃあ一回これで置いて印をつけよう。これで、これで、せーので、ここにレンガを置こう。で一回置いてみようか。せーの、おお、いい感じですね。めっちゃいい感じ。これなら大丈夫だよ。ということでレンガの置き場所決まったんで、こっからあの火を作るところをちょっと掘っていきます。100度ぐらいまでやってみてですね。え、何だ。いや、何もないです。アーレンさん、今何て言ったんですか。いや、何も言ってなかったですよ。何も言ってなかった。アーレンさん、そっち側から。寝返ったな。ということで、掘りました。で、早速また置いてみたいと思います。あ、完璧じゃない？すげえいい。いいね、いいね。ちょっとこれに水入れましょう。で、その前にここに炎を持ってきましょう。で、今ね、ピザ窯あっちで作ってるんですけど、あの炎を安全な方法でこっちに持ってくることができるんで、持ってきましょう。で、さっきピザ窯で使ってた火種をここに置きます。火種がある状態からスタートできるっていうのはでかいね。あーちーしーあーちー燃えてるんだろうか。ただやっぱりね、火事とかだけは気をつけないと。まあ、そうか、火事に慣れてますからね。慣れてねえよ。え、あ、そっちか。うどんの術。ということで、少し入れたんでこれで運んでいきたいと思うんですが、表どう今。おー、いい感じや。いい感じ。うわ、よし、これでですね、着火剤を中にぶち込んで火力を強めていきます。まあ、しっかりね、作れるようにね、プロ。なんとなくいい雰囲気が漂ってる気がする。ダンテありがとう。ダンテよろしくです。はい、今ね、ドラム缶の下こんな感じなんですよ。ここからズームしていくと、じゃあ、まあ今さっき着火剤入れたから炎強くなってるんですけど、少しずつこれ木に燃え移って、まあこのドラム缶を熱してくれるんじゃないかなっていう感じですね。濃くなってきましたね。濃くなってきましたね。うん、うん、いい感じ。やっぱり空気の通り道作るのが結構重要そうですね。はい、ということで水入りました。こんぐらいでいいんじゃないかなと思うんだけど、いかがでしょうか。あんまり入れすぎるとさ、人が入った時に溢れちゃってザブンってなっちゃうね。なっちゃうから。悔しいです。ザブングルスのザブンですね。うまい。うまいですね。うまい、うん。で、今一応火ね、こんな感じでなってるんですけど、ダンテがほらどうすか、竹を使って。そうですよ、自作のね。そう、さっき斧で作ってたやつ。ダメだ、結構難しいみたい。これまあ、これで時間が経てばそのうち温まっていくんじゃないでしょうかね。楽しみですね。楽しみです。はい、しばしお待ちください。はい、ということでドラム缶風呂完成しました。ダンテ入りたくてずっと T シャツでいたもんね。鳥肌がやばいっす、ほら見えますか。うわ、やば。早くダンテ入れなきゃ。え、で、ほら結構いい感じでもうお湯ができたんですけど、触ってみてください、マサオさん。はい、触ります。おちい。
マジやちあのね、60度ぐらい。ああ結構いってんの。まあね、水減ってんで、井戸水で足しても、そうですね、ちょっと水足しましょうか。入れてる間にですね、この風呂だけではなく、ダンテの別荘のあるものを使って、よりリッチな風呂にしていきたいと思います。はい、それがですね、この別荘のこの木ですね。そうです。これ何？柚子。柚子があるからこれを入れましょう。あ、綺麗じゃんこれ。うん、そう。じゃあこれ、ちょっと香りは？これ柚子なの？柚子じゃなくない？これ柚子って何？おい。でもなんかこういうの入れてもね、うん、でもいい香りになりそう。原始的な取り方。そうなんだよね。おー、すごい、本当に落ちてきた。で、今のダンテのやつ入れます。多分香りが良くなる。で、ついにこれスノコですね。めっちゃいい香りがするけど、これをズドーン。お、いいね。あ、いいね。そうそうそう。あ、すげえ。ではここでね、マスを着替えてきた。うわー登場登場。寒いよ。ではマスオ、夢だったドラム缶風呂入らせていただきます。皆さん協力ありがとう。皆さんのおかげで夢が一つ叶います。いきます。きあっちぃあっちぃ。足も冷えてる。あっちぃ。慣れればいけるいける。あ、本当だ。うん、全然いける。あ、どうしよう、中途半端溢れちゃう。いきます。あったけー。最高だー。真っ暗で何にも見えないけど、いゆあっち、足がだんだん熱くなってくる。いゆだーな、あははん。いゆだあ、おおだーな、あははん。あー、すごい気持ちいい。いや、いい湯だわ。でもね、一つね、気がついたのはね、ドラム缶風呂ね、めっちゃ煙。じゃあ次はダンテ君に入ってもらいましょう。俺は家のがあるから。え、入んないの？入ろうよ。なんか煙って言われたらさ。松尾さんから湯気がすごい止まってる。サイヤ人だ。サイヤ人。シュワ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 。いいですか。意外と慣れたら別にそんなんでもなくなる。この絵面やべえ。この絵面やばい。もう超でかい黒いモザイク。あったまる。ほらユンボとか眺めて、ちょっと光をそっちに当ててあげて。ほら、そうだよ、ダンテの別荘だぜ。ダンテの財力がもたらしたこの成功ですよ。そうですよ。でもこれ蓋しといて、この設置のままにしとけば、うん、まあいつでも一応入ろうと思えば入れると思う。じゃあこれからゲストはここで。キッツキッツってどう？ロマンだよ。ロマンだよね。うん、俺 YouTube やっててベスト3に入るぐらいなんかロマンがある日だと思う。買ってよかったって思う、ね。来てよかったっす、マジ。え、本当に？楽しい。いや、アレンさんとジェイソン君がそう思ってくれるのは一番嬉しいよ。アレンさんもね、今動画仕様のコメントじゃなきゃいいですけどね。毒吐いてんじゃねえよ。そっか、動画シェアのコメントだったのか。いつもそれを信じていたよ。そっち側につきまして。そうか、ジェイソン君も入る。いや、僕は入る。え、アレンさんは？あ、俺も大丈夫です。え、入るっていいの？ドラム缶風呂なんてもう一生入れないよ、アレンさん。あの、早速シャワーあるんで。やめてやがるぜ。ということでね、アレンさん、はい、いやー、よかったですね、ドラム缶風呂。いや、僕夢が叶って本当に最高でした。あの、アレンさん、ジェイソン君、ダンテ、本当にありがとう。いい。でもね、別荘に一回戻ろうかって言ってるんだけど、はい、ドラム缶風呂に変なやつがいるんだよね。なんか物音しますね。そうそうそう、ちょっと光なしで見てみて。見えないね。じゃあちょっと光当てようか。はいはい、ドン。はい、もう撮影終わったにもかかわらず、いいよ、入ってて、次の準備してていいよ、俺入ってるからっていうね。まあ、あのね、僕がものすごく気に入ったっていうのもあるんですけど、やっぱね、ダンテ風呂好きだから、ダンテが喜んでくれたってのもね、俺はめちゃくちゃ嬉しかった。これ以外でもね、キャンプの動画まだ出しますんで、ぜひ皆さん見ていただけたらなと思います。今日も最後までご視聴いただいてありがとうございました。以上、マスオ TV とビースペース、アレンさんとジェイソン君でした。バイバイ。最高だね。おいしかったね。おい。
最後までご視聴いただきありがとうございました。よかったらチャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。 Twitter、Instagram もやってますので、ぜひフォローよろしくお願いします。